皆さんご機嫌いかがでしょうか。今日の試合の実況は西岡明彦、私のお隣解説席にいらっしゃるのは福西崇史さんです。福西さん、よろしくお願いします。はい、こちらこそよろしくお願いします。今日はヴィッセル神戸対サガン鳥栖のカードです。アンドレス・イニエスタに注目が集まりますね。イニエスタにはどんなプレーを期待されますか。福西さん、世界最高レベルのテクニックがありますから、それを前線で発揮してほしいですね。ホームチームのスターティングイレブンです。ご覧ください。攻撃的な4-5-1ですね。ボール奪取が鍵になります。アウェーチームの先発メンバーはご覧の通りです。今日はノーマルな 4-4-2 のフォーメーションです。2トップの選手が攻撃を引っ張ります。試合が始まりました。イニエスタ、三田博隆、ポドルスキー、強いですね。ボールを取られません。三田博隆、田中純也、攻撃はここで止められます。寄せられています。さあどうだ。初瀬亮、小林、ミッドフィールドでボールを取りました。素晴らしい視野です。いいボールでしたがここはクリア。小野雄二、金崎ムー、ここはボールを奪いました。見事なスルーパス。このプレーはチャンスにつながりません。落ち着いてクリア。相手ボールのスローインにしました。三田博隆、奪った、チャンス。試合はゴールキックから再開となります。小林、高橋よしき、固いディフェンスに攻めあぐねています。ひとまず前に出しました。このボールは外に出てスローインでの再開となります。小林雄三、高橋よしき、さあスタジアムのテンションが上がります。フェルナンド・トーレス、キーパーこれをセーブした。近距離からのシュートでしたが素晴らしい反応を見せましたね。均衡が破れるかと思われた場面でしたが、ここはキーパーがファインセーブを見せ勝ち越し点を許しませんでした。福田晃斗、金崎ムー、ここはクリアされました。高橋よしき、小野裕二、味方の選手が寄ってきました。ディフェンスがサイドに寄ってこれに対応します。ボールを取りました。さてどうする。このボールは止めただけ。クリアできるか。
このパスはいけません。タッチラインを割ります。ここにはイニエスタがいました。三原正俊、三田博隆、ポドルスキーのポジショニングが光る。イニエスタへ。福田明人、高橋秀人、さあカウンターで一気に行きたい。カウンターの場面でしたが守備が戻りました。高橋芳樹、金崎ムー、高橋秀人、危険な位置です。緊張感が増してきます。田中純也、田中純也の左足は強烈ですね。しっかり当たった時の威力は日本屈指かもしれません。最近ではプレーの幅も広がっています。打ってきた。このボールはゴールキーパーが止めました。高橋秀人、高橋芳樹、ボールがこぼれました。前半終了で0対0、試合は動かないまま後半戦へと向かいます。さて福西さん、イニエスタですが前半もご覧になっての分析をお願いします。さてちょっと前半はこれといった動きがなかったように思いますがいかがでしょう。ええ、どちらもお互いを観察しているといいますか、積極的な動きはなかったですね。後半に期待です。小林雄三、今日の試合ここのホットラインからことごとくチャンスを作っています。決めれば勝ち越し。弾きましたがここはプレーを切りたい。これは大きく蹴り出されました。惜しいチャンスを逃しましたね。フェルナンド・トーレス、クリア。なんとか乗り切った。危ない場面でしたがキーパーのファインセーブに救われました。スコアは同点のままです。あっとこぼれた。ここはパスミスになりました。ボールを失います。ちょっとコースが甘くなったか。カットされます。ここのエリアは小林雄三、このパスはダメでした。通りません。初瀬亮、渡辺博文、まだまだ安心できません。スローインです。選手がピッチに入ります。上げさせません。ここにいます。イニエスタ、高橋秀人、金崎が突破を見せる。アンドレス・イニエスタが奪いました。ポドルスキー、走り込んだ味方にスルーパス。ゴールキーパーがボールを抑えた。ここでフェルナンド・トーレス、ボールを回す。ここでシュート、遠目から思い切って狙いましたがわずかに外れました。強烈なシュートでした。この選手なら十分に狙える距離なんですね。初瀬亮、イニエスタが絡みます。
るか。キーパーがっちりとキャッチ。ホドルスキーのポジショニングが光る。ボールを運びゴールに襲いかかります。サイドから攻撃でしょうか。スローインで試合が再開となります。ピッチに入るのはダビド・ビジャ、小野裕二、また通ります。ボールを取りました。さてどうする。見事なシェアです。決定的。一進一退の攻防が続いた試合終盤、ついに先制点です。反撃の時間はあまり残されていません。相手にとって痛い得点ですね。見事なボレーとなりました。綺麗に決まりましたね。こちらのカメラからの映像です。ここから試合が慌ただしくなってまいります。試合は追いかける展開ですが、差はわずか。ホームのサポーターの歓声が大きくなっています。諦めるなというメッセージですね。選手たちに届いていることを願いましょう。初瀬亮、渡辺博文、ここにはイニエスタがいました。ここで試合終了を告げる笛が鳴りました。サガン鳥栖の勝利です。試合が終了しました。ボールのよく動く見応えのあるゲームになりました。福西さん。はい、負けたチームも自分たちの良さを出せたゲームでしたね。今後につながる活躍ぶりでしたね。今日のヒーローでしょう。あの時間に勝ち越しゴール、最高の終わり方でした。